はラーメンレベル40を出し続けて、狂乱の鳥を攻略します。確か昔やったのはマキシマムだった気がするんだが、その辺はちゃんと検証してるから大丈夫です。動画を最後まで見ればわかります。必要なのは研究力中と攻撃力アップ症。研究力はバイオハザード、骨骨ボーンでもいいです。働き猫初期レベル1上がってるんだが、その辺はラーメンなら関係ないので、どちらかといえばこれ以降が問題。雷砲のレベル13準備してください。もしくは類似するだけの攻撃力まで上げたニャンコ砲が必要です。簡単にはいかないのかよ。いやー検証といっても育っちゃう部分はあるものでして、発射準備ができたら撃つだけでいいです。レベル紹介とマキシマムでの結果は後ほど出させていただきます。出幅倍速します。攻略にかかる時間は4分もありません。一応本能解放で攻撃力と体力は上げています。まあ1種類しか出さないって条件じゃこんなものなのか。それがですね、イノシャシ出さないって条件を入れるとこうせざるを得ないんですよ。そこまで類似させるのかよ。イノシャシ出さないで勝つにはこんなものだと思います。断っておきますと未来編第3章攻略と、ラーメンのレベルをここまで持っていくのは27日ほどあれば、ロッカーが当たれば可能なので1ヶ月での挑戦は無茶じゃありません。1から始める無課金ニャンコ大戦争ではロッカー当たりませんでしたが、27日目に未来編第3章を攻略してるのと、30日目あたりで狂乱コンプしてるので、この攻略に特化した形で進めれば問題はないと思われます。あくまで真似ならばの話です。いい子は分別をつけていろんな方法を考えましょう。確かに条件を考えるとシビアすぎるんだよな。あくまでできるを提示しただけで、できない場合の保証はいたしません。昨今いろんな攻略方法がありますが、これは昔の攻略方法を現行向けに調整したものであり、皆様に確実な勝利を約束するものではありません。勝ちたいだけならもっと確実な方法がありますので、そちらを参照してください。はい、攻略完了。では編成とレベルをチェックしましょう。ニャンコンボ中が準備できない場合は小2個だけでいいです。最近はね猫が入手困難ですが、この端末も難しい状況から当てたので納得していただきます。レベル40以下なのを確認したら次です。マキシマムだと価格もそうなのですが、イノシャシでちゃうんですよ。レベル40の限界は証明いたしました。出幅倍速しますのでよろしければご確認ください。ご視聴いただきありがとうございました。また見てくださいね。千日手になるので時間がいたずらにかかるだけです。アイテム使えば変わるかもだが検証はしないぜ。